せん。お眠のところ。肉球ぽにょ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 。年末年始で忙しいこの時期、皆さん体調管理は大丈夫でしょうか。忙しくなると食事を簡単に済ませちゃうこのあなた、栄養が偏ってるかもよ。実は大人の女性は3食食べているつもりでもほんじゃあ栄養素が不足している可ね能性も。おやすみ。ピュー。